想は今立てて5年になります。皆さんが元気になっていく、そして夢を皆さんが本当に一つずつ紡いでいける、その場になっていると思います。そして嬉しいこと、時には悲しいこと、そういうものを皆さんが出してくださって、それをみんなで克服していくとか、そういうのの場所になってるんじゃないかなと思います。もう最高に素敵です。みんなで食べるものを持ってきて、そしてもうたくさん食べて、いっぱいいっぱいおしゃべりをして、そして笑って、時には泣いてって、とっても素敵なファミリーみたいな感じです。お庭の中に入って、植物の中に入って草を取ったり、その土をいじったり、もうそういうことをする。そしてお花の殻を摘んだり、植物と語り合うっていうのが大好きです。実はそのお友達のお父さんが本当に長年ずっと陶工としてお仕事をしてきたけど、それがダメになって、彼はもう失意のどん底に落ち込んでいたんですね。その時にそのお嬢さんの夢は何って聞いたら、そのお父さんに工房を建ててあげることですっていうお話をしてくれました。で、彼女は私たちの仲間ですので、私はそのお父さんのためにその工房を建ててあげたいっていう思いで、ここに工房を建てました。で、そのお父さんは最初に粘土を握った時に、僕はこれで生き返りましたって、もう本当に嬉しいですっていうことを涙を流しながらお話してくださった時に、私は自分の夢も叶えられたような気がいたしました。はい、もう一番大切だと分かち合うことが一番大切だと思います。もちろん自分のその本当の家族も、私の家族も、それからお友達の家族も、みんなが幸せになるために、ある程度のそういう経済をきちんと構築していくことがとっても大事じゃないかなって考えています。分かち合うことでみんなが幸せになります。私は浦野美智子です。私は分かち合いが大好きです。私はダイヤモンドマネージャーです。私はフォーエバーです。